お風呂場に猫がついてくる以外な理由とは、猫がお風呂場までついてくることってありますよね。実はあれ、理由がいくつかあるんです。まず、お風呂場は飼い主の匂いが強い場所なので、安心できる空間なんです。かわいいですよね。さらに、猫は水の動きに興味津々。人が湯船に入る様子が、ちょっとしたショーみたいに見えているんです。そしてもう一つ、飼い主を守っている可能性も。水は猫にとって危険なものなので、大丈夫と心配して観察しているんです。優しいですよね。つまりお風呂場についてくるのは、興味と愛情のミックス。次に後ろを振り返って目があったら、見守りありがとうと声をかけてあげてくださいね。